ENTP、はい、ENTP 隊長今転職探してるんでしたっけ？まあ転職はしないですけどね。なるほど、始める可能性ありますけど新しいこと。なるほど、はい、では ENTP、 はい、ENTP は、うん、あ、なるほど、起業家とありますね。はい、僕前さ ESFP って言ったら楽天家って言われたんですよ、はい、楽天家っていう職業なんだよじゃないですか。じゃあお前楽天家っていうな、はい、ものを金にしてみろよって思うんですよ、はい、金くれよ楽天家でよって、はい、申し訳ございません、はい、落ち着きます。面白いですね。落ち着きます、すいません。楽天家って書かれるんですよ、はい、お前楽天家でどんな仕事があるって職業じゃねえし、職業じゃねえしって、はい、これ若干これディスってますよねこれ。じゃあこの ENTP、はい、起業家、うん、強い印象を与えて人を興奮させる人、生まれながらの起業家とありますね、はい、嬉しいですか、褒められて。褒められて、この本に褒められてご満悦ですか？それを褒めてるって捉えるのがなんかあれなんですよね。多分起業家に憧れがあるコンプレックスがありますね、はい、はい、ルサンチマンを抱えています、はい、はい、ENTP、はい、興奮と挑戦を愛する、うん、熱意にあふれ創意工夫に富む、褒められて嬉しいですか？はい、あと楽天家も褒めてますよバカにしてますよこれ、あと創造的かつ革新的な解決法を実行したい、急な変化に対応したい、うん、頭の回転が速い、自信家、インスピレーションを重視する、限界に挑むのが好き、コミュニケーション能力がある、好奇心旺盛、多芸多才、抜け目がない。こう言って言われて嬉しいですか？二等兵の反応が気になる気になってなるほど、笑えてきます。ちょっと今弱点が入って読みたくて、はい、ではこの ENTP、うん、仕事面での長所、はい、うん、コミュニケーション能力に秀でており、自分のアイデアで他人を興奮させることができると。まあ自分興奮させるよって話ですけどねごめんなさい、これ書いてませんけど、はいはい、既成概念にとらわれるのを嫌い、うん、新たな可能性を試そうとする。また既成概念です。既成概念嫌いですか？既成概念は常に間違いですか？間違いとは言ってないですよ、好みですよ。既成概念は大多数ってことなので、大体間違ってないとは思ってるんですけど、うん、何が違うんですかね。好みですよ、好み。なるほど、はい、外れたいんですもん、続けましょうか、ごめんなさい、はい、問題解決を創造的に行う才能がある、冒険を犯したり、うん、新たなことに挑戦したりする勇気があり、またその上障害物を克服しようとする気概もある、うん、なるほど、興味の対象となっているものの幅が広く、新たなことを素早く学ぶ能力がある、拒否されてもあまり落ち込まない、物事を楽観的に眺め情報を維持できる。楽観を僕から奪いますか？唯一の能力だった楽観だったのに、あなたも楽観ですか？楽観。なるほど、はい、自信満々、常に知識を増やしたいという意欲が強いと、好奇心旺盛で必要な情報を入手する能力がある、物事の全体像を見る力があり、活動やアイデアの裏の意味を推測する才能があると、いくつかのプロジェクトを同時にこなす、適応力があり素早く手段を変え方向転換できる、人付き合いがよく大抵の社交なら上手にこなせると。はい、おめでとうございます、はい、引き続き、はい、この無敵の ENTP、はい、短所があるんですって、はい、仕事に関する、うんうん、これは出た、仕事に関する短所、はい、自分を律するのが増えて、うん、自分をね管理できね、できないんですよ、そうこの人は。そうなんですよ、欲望の赴くままにいくのでね、はいはい、もう体壊しますよ本当に、うん、優先順位をつけ決断を下すのが苦手、うん、自信過剰、鼻につくんでしょうね既成概念側からは、
と自分の経験や能力を大げさに伝えることがある。ありますか。でも大将そんなとこなさそうですけどね。まあ大げさには言ってますけどね。気をつけて。自信満々の人に気をつけてねみんな。はい、あとは可能なことや有望なことよりも、うん、ひょっとすると起こりうるかもしれない程度のことに夢中になると、うん、あ、なんで先ほど申し上げた ENFP とちょっと似てますね、うん、やっぱり、うん、そう、なんかちょっとした可能性チャレンジしたくなっちゃいますもんね。なるほど、はい、実行できないことかもしれないのに、うん、大風呂敷を広げ、うん、大口を叩くことがあると、うん、あまり想像力のない相手や柔軟性のない相手にはすぐにイライラしてしまう、うん、僕と喋っててイライラしますか。しないですよ。ちょっとひとまず安心です。はい、一旦問題が解決されると途端に興味を失う。昔ながらの因習的な方法やありき的な方法で物事を行うのを嫌う、うん、詳細をじっくり追ったり調べたりするのが苦手で丁寧さにかけすることが荒い。すぐに飽きてしまい横道にそれやすい、うん、ルーチンワークが嫌い。たちなんかどうしてもこのクリエイティブ業界って、はい、表を作ったりするじゃないですか、はい、なんか諸言表みたいな、うんうん、ああいうの苦手ですね。苦手です。飛ばしちゃいます。僕は突っ込まれるまで作らなかったりします。僕はあれが得意です。はい、あれあれあれこそがクリエイティブだと思ってます。うん、はい、はい、あれもですね。まああれもです、ね。あれもです、うんうん。はい。こっちのクリエイティブをやる人は僕だから軽視してるのを見ると、うん、イライラします。僕だからクリエイターだとは思ってないですもんね。なるほど。自分のことを。なるほど。はい。FK さんありがとうございます。ありがとうございます。ごきげんよう。ちょっと規制概念をバカにされると、バカにしてないんでしょうけどね。バカにしてない、ね。この規制概念をバカになんか触れられると、うん、なんか多分そこにこだわってんじゃないですか。じゃあ僕はね違う、うん、大多数側だっていう意識があるんです。普通側の人間であるっていう、うんうん、だからこのね、うん、なんか普通をバカにされたみたいでイラッとするんですよ。別にバカにはしてないですもん。僕も別になんかこう普通側にいると思ってます。でその普通側から抜けたいなって思ってる。あ、僕はそれみたいな感じ。僕もそれは思ってます、はいはい、で抜けようとしてるだけの話で、だから別にこっちをバカにしたりはしてない。なるほど、はい、あ、そう、この ENTP の無敵感すごいですね、はい、NT 型の解説は友人やの持ち味が光ると、うん、まあこの劣等がね、どうしてもこの持ってない部分ですからね、うんうん、はい、でこう自分を批判された気になって攻撃に入る。あのね、そうなんですよね。でなんか、はい、で言うとさ言うとさ、はい、いや違うんです、別にそうも思ってないんですよ、うん、みたいな、うん、多分さっきの説明だったんですけど、はい、なんか批判されても別に笑って済ませるところでまたこうどんどんヒートアップしてる感じがするんですよね。おかしいですね。おかしい。おかしい、はい。では、はい、ENTP に向いている仕事として、うん、一番初めに出てくるのが起業家精神の必要な仕事、ビジネスとあります、うんうん、ENTP は生まれながらの起業家だ、びっくりマーク。自分で会社を起こす起業家も多いと。自ら企業のトップに立てば革新的で柔軟性のある変化を続ける環境を自分で整えることができるからだ、うん、起業家として多くの人たちと交流し協力を得るのも好きだし、新たな概念や方法を提案したり革新的な方法を考え出したりするのも好きで、ある程度その危険を犯さなければならないところも向いていると、うん、大規模なプロジェクトを実行するときには多額な予算が必要なところも、影響力も地位もまた人間が必要なところも ENTP には大きな魅力だとあって、うん、例えば、はい、起業家、発明家、うん、経営コンサルタント、ベンチャーキャピタリスト、写真家とか、まあ、あと出てくるのが俳優とか証券アナリスト、うん、弁護士、販売代理業、不動産管理などが書いてありますね、うん、あとはまあレストランやバーのオーナーとか、うんうん、やっぱり隊長がその、まあ、こういう職業やってらっしゃってて、うん、はい、起業されてる方、はいはい、起こす起業されてる方って、うん、
周りに多いじゃないですか、はいはい、なんかこの同じ人同じタイプだなって思ったりしますか ENTP。 あ、まあでもいろんなタイプはいますけどね、この ENTP に限らない感じはします。ではマーケティングクリエイティブとあって、はい、マーケティング広告 PR の分野では、はい、創造的な人たちと関わる機会がある上、自分でアイデアを発案し実行に移す機会もあるため、うん、多くの ENTP 型がワクワクしながら仕事を楽しむことができると、うん、ENTP はこうした業界の速いペースを好み、広告や PR の分野などに特有の華やかな世界を楽しむと、またこのアイデアやコンセプトを売り込む才能があるみたいなことが書いてありますね。でクリエイティブディレクターとか、はい、広告宣伝、マーケティングリサーチャー、プランナー、うん、アートディレクター、プロデューサー、クリエイティブディレクター、DTP がここにも出てきますね。あとはコピーライター、うん、映画監督とか、コラムニストとかっていうところが出てきます。うんうん、あとは、まあ、プランニング開発とあって、うん、プランニングや開発の分野では、自分のビジョンを持ち、動向を予測し、独自の計画を練る能力が求められる。開発事業では、短期的プロジェクトに関わる場面も多く、事業が成功したらどのような利益が上がるかを説明しなければならない、うん、説得力のある話術を駆使できる ENTP にはぴったりの分野だ、うん、とあって、戦略プランナーとか、うん、人事システムの開発者、不動産仲介開発、うん、ファイナンシャルアドバイザー、投資銀行とか、物流、まあ、コンサルタント、うん、投資ブローカーとか、うん、っていうことが書いてあります、うん、あと、あ、初めて出てきました、政治。政治、政治、はいはい、政治の分野では、うん、自分のアイデア、うん、まあ、街づくりですからね、うんうん、知識教養を厳しい競争が繰り広げられる世界で活用できる、うん、ENTP 型は将来を予測する才能があるので、自分の見解を大衆の意見に組み込むことができるし、変化に対応することもできる、うん、地位の高い人から素早く支援を取り付けるのも得意だ、公衆の前で話すのも得意で、華やかな就職画を多用して見事な演説をするし、対極的なものの見方を分かりやすく表現することができると。なので、まあ政治家とか、はい、あとはまあ政治アナリストとありますね。あとはまあカイロプラクティック施術者とか、うん、コーチ、コーチ業、はい、うん、あとは刑事探偵とありますね、うん、なるほど、うん、まあどちらにしてもこの自分で何かを立てて、はい、チームを作り、うん、結構まあお金引っ張ってきたりとかしてましたからね何の時に、いろいろここ移転する時とか、まあそうですよね、この会社作る時とかも、はい、出資者募って出資させましたもんね。何を返したわけですか。何も返してないですよ、資本金ですもん。でもそういうの大体その、うん、向こうは何か、何か一緒にやろうぜですよ詐欺詐欺じゃないですよ、資本金ですもん、株主ですよ。あ、で一応その人たちは株を持ってる株を持ってるっていうことは、はい、利益の何パとか渡してる、渡してない、渡してないですよ、儲かればですもん。あ、まあ仕事を渡したりはしますよ。ああ、なるほど、うんうん、